うわ、君はネギ一番食べれないからね、ダメだよ。このまま放り込んでいきます。ネギいい感じに焼けてきてる。いい感じで柔らかくなってきた。うわー、真っ黒でこそぎ落とせばいいんだろう。うわー、すごい。綺麗に剥けた。ここのところに塩かけてやろう。あ、しっかりつく塩が。よし。うまい。いただきます。フルーツ並みに水分持ってくる。無反応キツネだ。キツネ眠たいね。あっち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 。うわ、ほら脱げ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 。いい肌してるね。これにつけて食べる。そしてうわ、うわ、すごい水。うまっ、甘い。めちゃめちゃ甘い。水分補給になるな、これだけど。